あれね、持ってんだ、実は。もう、私が、へばってる間に、ジーズコミックが、ウェブのみになり、紙版がなくなりね、ウェブ版になり。で、今度は、ニュータイプさんに移籍するらしくて、再開した暁には、ジーズコミックではなく、ニュータイプで乗るらしい。ニュータイプになったらしい、私も。だんだん、こう、にわかに、ね、ニュータイプ。ちょっとなんかガンダム味のある、あれでいいね。そう、私もニュータイプになるらしい。なんかいろいろあるらしい。私もニュータイプになったということだ。音鳴るやつ買わなきゃ。あれでしょ？楽器でしょ？あれね、持ってんだ、実は。実は持ってる。ここにはないけどね。